子供にとっても本物を見せられる、もっともっと楽しく走れるようなことを学んでもらって、それが今後生きていけばいいかなと思ってます。速いタイムを出せるようになる。最初のスタートダッシュのところとか苦手だから、そういうところを学べたらなと思います。こんにちは。よろしくお願いします。お願いします。では皆さん一緒にパリンコ頑張りましょう。短い間ですが、よろしくお願いします。安全に楽しく継続して走ることを伝える、協会として発足しました。汗かいた人、汗をかくとミネラルっていう成分が外に出てしまいます。スポーツと一緒にですね、ミネラル麦茶ぜひ飲んでください。プレゼントがあるということなんですけども、お願いします。おお、かっこいい。すごいね。子供たちから元気をもらったので、次は僕が皆さんに感動を与えられるように頑張っていきたいと思います。素晴らしい、ありがとうございます。いつもありがとうございます。いや、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。選手たちと一緒に走れて、いろいろ教えてくれたところが楽しかった。でも肩を動かしてやったから、それを直すことが分かったから運動会で頑張ろうと思います。今年はリレーのチームが3位だったから、来年は1位取りたいわ。非常に楽しい時間だったと思います。楽しむことと目標が同一になってくると、充実感あってやれるのかなと思います。子どもたちからもたくさん元気をいただいたので、楽しいかけっこ教室でした。スポーツにも